はい、こんばんは。ですね、ヘリの旋回の方法っていうかやり方で、あとそのコツっていうかね、まあそのコツあるかどうかわかんないんですけど、ちょっとやりながらやってみます。一応これモード1ですね。はい、これ機体は何だろうな、550のバー付きかな。やります。最初はね、まあ普通に、ちょっとこれあれだね、結構上下するね。まずゆっくり、まず一回ね、横ホバーができればまあいいんですけど、まあエレベーターでちょっと前進、まあちょこっと前進したも、あとはもう規則つくんでね、あとはこうラダーターンで、でまあ、ちょっとエルロンちょこっと打ったり、エレベーターとエルロン、ちょっとコントローラーを見たりするとあれだな、もうラダーはね、円の大きさを、決める感じですね。ほとんど、前進しだしたらもう規則がどんどんついていくんだよね。もうほとんどスロットルはほぼ動かしてない感じですけど、まあ、まだこれは規則がねあんましないんでね。でこれが規則をつけると、まあ要するにスピードがないと機体はバンクできないんで、要は車のね、なんだ、レースみたいな、あれもスピードがないとね、上の方にバンクできないんでね、落ちてしまうんで、まあ、それと同じように、こんな感じで、ちょっと小回りだな。多分これ実機よりがちょっと難しいんじゃないかな。一定の高度っていうのがね、案外難しいんですよね。 L ロンだけ打ちすぎると高度落ちてしまうし、まあその高度落ちる理由が規則がない、で規則がないのにね、 L ロンだけ打つとね、高度も落ちてしまいます。なので、L ロンはまあ、機体のスピードとか傾きにもよるんですけど、その辺がねちょっと説明しにくいかな。でもね、スピードあるとね、ラダーもねそう打たないと思うんですけど、もうほとんど無意識に打ってるんでね、これ実機の方が見やすいかもしれんな。これ近すぎるしね。で、8の字旋回、8の字旋回はまあ自分の前で一応ホバリングしておいて、でそこからまあ左回り、まあ固定、スティックはほぼ固定かな、してまた前に来たこの右回りで、まあ、ラダーを変えて、まあ、エルロも変えるんですけど、この時にね、まあ、スピードがあるとそれだけ動作も速くなるんですけどね、そのスティックの切り替え、これがまあ最初はスピードを上げない方がいいかな。本当エレベーターでちょっとスピード調整しながら、ほとんどラダーは固定で
ですね。もう回り出したらもう指固定ですね。要は、そのままのピルエット、ホバーリングのピルエット、こんな感じでもうラダー固定。こんな感じですね。ラダー固定のピルエット。それが、こんな感じで、ラダー固定のサークル。もうエルロンはね、ちょっと打つだけでいいかな。でそのコードが落ちるっていうのは多分エルロンが入りすぎてるんじゃないかなとは思うんですけど、こうエルロンが落ちる、入りすぎるとコード落ちるんで、それを前進してもまあコードは落ちるんですけどね、旋回の時はさらにそのエルロもまあ混じってくるんで、うん、あそうだろうね、エルロ旋回なんでね、若干アップですね。エレベーターはまず前進のスピードがないとあれなんで、まず前進、エレベーター前進、ここから始めるか。エレベーター、まあ、ホバリングからエレベーター前進して、もうエルロン打ったらもうちょっとアップに入る、エレベーターがアップに、だから旋回中は常に若干アップが入ってますね。もうこれ本当もう慣れてくるとね、無意識に操作してしまうんで、ホバーリングからのダウンでエルロンアップ、若干アップ、これをもう説明でやるとどうなるんだろうな。とにかく最初はエレベーター、ホバリングからエレベーターダウン、こうまず前進速度ですね。もう一回ちょっとバックして、で、前進速度、速度が上がったら、どうだろう、どっちからしようかな、ラダーからやってみるか。ホバリング、エルロン打たずにやってみるか。エレベーターダウンで、ラダーの、難しいね、やっぱエルロン打たないと旋回は難しいな。エレベーターダウン、ちょっと高度上げて、エレベーターダウンのラダー曲がれないことはないんですけど、難しいな、やっぱエルロン打たないと難しいな。というわけで、エレベーター、ちょっとじっとしないね。エレベーターダウンからのエルロンとラダーがほぼ同時に入れてるけど、どうしようかな。説明が、操作説明が難しいね。ちょっとこれ、ほわほわするな。ちょっと機体を変えるか。機体はね、大きいほど、操作がね、ゆっくりでいいんで、確かどっかにいいのがあったんだよな。大きいやつ。パフォーマンス。だったかな。違うね。確か上の方にあったんだけどね。絵がちっちゃいな。これ
れはなんだっけ、あら、なんて名前だっけな、これか、これだ。なんか名前がちょっとわかんないんですけどね、ものはもうこれステーシーですね。はい、行きます。90の機体になりますね、これは。やっぱ90の方がどっしりしてるんでね。ちょっとこれあれだな、送信機これどうなってた、ピッチカーブは、あ、まっすぐだね、そういうことか。スロットカーブもちょっと変えよう。スロットルカーブとピッチカーブが、直進の状態ですね。何も設定入れてなかった。はい、ちょっと大型設定入れ直しました。はい、これでエレベーター。ちょっとパソコンが駒落ちみたいになってる。エレベーターダウンのラダーエルロン、もう回り出したらその指ほぼ固定でいいんだけどね。こんな感じ。はい、指固定。今スティックほとんど固定しています。案外ね、触らない方が綺麗に回れるね。これスロットル下ろすと、もこれアイドリングの音なってんだ。はい、ちょっと12分だね。もう一回やってみようか。まあ、最初はど真ん中に大きい円を描く方が見た目はいいかな。そうするとこんな感じになるね。左から始めてラダーを打って、まあ、若干エルロン、はい、指固定。ラダーが入りが弱いほど大きい円になる。で、次ちょっとこうラダーをちょっと強く。あ、なんか変な音したな。エルロン打つとこ、ラダーもそうだけどエルロンも若干高度落ちないぐらい。高度落ちたらちょっとね、スロットル上げたりピッチ上げたり。これあとはスピード、ちょっとスロットル上げて、このぐらいバンクが入ってくるけど、高度わかんない。じゃあちょっと、モード2の方にもあれなんでね、こちらちょっと送信機モード2に切り替えてやります。はい、行きます。エレベーター。そして、ラダーと、ちょっと遅れているロン。そして、ラダーはもう固定。エルロンも、まあエルロンはちょっとした修正かな。コードが落ちかけたら、まあ傾けすぎすぎたらちょっと戻すみたいな。で、ここが切り返し、ラダーと
これも練習の慣れかな。どうしてもね、右回りと左回りの切り返しがうまく、その分量が合ってないと、うん、傾きとか同じ円が描けない。まあラダ・エルロンがどっちもともね逆になるんでね、規則があるほど難しくなっていく。はい、こんな感じです。この機体はね、ほんと90でどっしりしてるんで、もうゆっくりしてもほんとこんな感じで遅いんですよね、これ。だからちょっと 3D 向けじゃないといえばないんですよな。はい、ちょっと大トロしてみよう。はい、大トロ降りてこない。前進速度は必要で、エレベーターアップのするピッチ調整。はい、こんな感じです。